はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒のカオカオカオについてですね。作詞はリノズカさん、作曲は牧野さんとなっていますね。この曲、私としては大宅の時の曲ということで、大輔お兄さんと匠お姉さんを思い出してしまいますね。当時からこの曲好きだったんですが、とてもいい曲ですよね。そしてダンスも歌ととても合っていて、私はとても好きなんですよね。皆さんはどうですか？はい、今日はお母さんと一緒のカオカオカオについてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。